どうも、皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。実況パワフルプロ野球イレブンやっていきましょう。帝王大学編。まだダイソー、あ、でもな、総力いいか。もうちょっと行きたいよね。さあ、どうだ。おっと、これ出番ねえ。完封じゃないですか。さすが最強の帝王大学。強い。勝利。いや、俺ももうちょっと頑張りたかったんだけどな。えい。試合に出る機会はなかった。調整扱いだもんな。もう決勝か、早いな。お、パワフル大学が来るんだ。帝王大学対パワフル大学。これ出番ちょっと欲しいな。一回でもいいんだよ。1対1。あれ意外と失点を。さあ来た。帝王大勝ち越しのチャンスを迎えています。ノーアウトランナー一二塁、すげえチャンス来た。よっしゃ、オッケー、いい活躍。さあ帰ってこい、帰ってこい。あー、ダメー。おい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 、もうちょっと足、おー、よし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 、結果点入ったならいいや。優勝じゃないこれ。やったー。とりあえず1安打ね、しっかりと。これでランキング上がったりしねえのかな、活躍度合いで。1打数1安打、いいね。おい、全国大会出場だ。地方大会がウォーミングアップ扱い。さすが帝王大学、やべえ。とりあえず矢部くんがいるなら走塁練習徹底的にやっていこうかな。おい、ルカくん、まだ何時間も練習があるのにもう疲れてるやんすかと。パワーリン、うん、うわー、疲れが取れる。実際俺パワーリンやったら、俺マジで仕事中とか俺飲むのに疲れるんだもん。言っちゃいけないけど、それでなんかドリンク飲んだだけで疲れ取れりゃ苦労はしないよっていうね。絶対言っちゃいけないな、こんなこと。はい、さあ、残念。何何、キャットハンズの人気選手である早川葵投手が本日引退を表明。マジか。あー、引退セレモニーも要請しました。アバタも引退。はあ、アバター持ってないか、ちょっと、ついで感がすごいけど。理由が知りたい。まあ、確かに。一番、はい。さすがにないかな。4番セカンド友沢、やべ、あ、セカンド被っちゃったか。おっしょ、友沢ショートだと思ったから、俺、あえて、セカンド選んだのに。これ、被っちゃったな、ミスだな。でも、3年だったら友沢、守るんじゃないか、ショート。おい、全国で頂点立ってもその大学ですと。アニマル大学、へえ、熱いね。やっていきましょう。全国大会1回戦、アニマル大学対帝王大学。怒りドームでの試合か。怒りドーム、そうだよ、怒りコンツェルの所有の球場ですよね。よく怒り君が自慢してたわ。あー、やばい、ビハインドじゃないこれ、まさかの。おお、はい、ふふふだよね。ちょっと一瞬危なげな感じかと思ったけど、全然そんなことなかったわ。余裕で勝利じゃないですか。はい、試合に出る気はなかった。うおーん、身の危険が迫らないうちに帰ろう。はい、もう決勝か、早えな。はい、いいですか、私たちは優勝するために来ました。そのことを忘れないでください。あ、来た。我ら最強、最強大学。見るかに手強そうだ。我ら、ウサギが相手の時も、常に全力で仕留めるライオンのごとし。いざ勝負。帝王対最強。これが2強なんじゃないのかな、きっと。もう、全国大会の、最強大学対帝王大学っていうそのスタンスが、なんかそんな気がしますけどね。さあ、いい試合してるよ。おっと、最強大学1点リード。1点取り返したい。さあ、ちょっと今、マイクの方がずれました。さあ。いやー、甘い。つい振っちゃったけど、どうだ？終わったー。俺何もできなかった。一球しかボール来ない。つい振っちゃったもんな。うわ、1-0かよ。はい。うん。もっと練習しなきゃと。うわ、たとえ相手がたとえ最強とはいえ、負けることは我ら帝王には許されません。
ペナルティーマジかよ。うわやる気も監督の評価ダダ下がりじゃん。あーなるほど、新キャプテンエクセ君だろうと思って、さあ、あの厳しい先輩がキャプテンになるとどうなるのか。ドラフトどうだろう。はい、今キャプテンがドラフト早いな。はい、理事長、ああ、二度監督、今年のプロリーが一人だけとはちょっと少ないんじゃないか。すいません、帝王はプロリーが最優先だ。分かっとるね。マジかよ、重いな、なんか。はい、お、出た、大幅ランクアップのチャンス。能力を上げたい。あ、え、暫定ランキング8位、俺めっちゃ上にいるじゃん。合格点は9点、なるほど。はい、とりあえず9点以上取ろう、頑張って。っていうか俺、あの試合の成績かなんか知らないけど暫定8位なんだ。いい、やっぱ変化球投げてくるよね、そろそろ。知ってはいたけどさ、タイミング合ってやべえやべえやべえ、落ちるぞこのままだと。それはまずい。やべえ、ストレート投げてきて、いやーやばい、これきついぞ。シングルヒットに徹しよう。あーあっかん、相手絶好調だもんな、よく見たら。やべやべやべ、マジでマジでマジで余裕ねえ。あれ、タイミング合わなくなってきてる。変化球待ってたせいか、ひどい。あー、ダメだ、これ終わった。強振でちょっと逆転狙うしかないわ。8点、もう終わった、無理だ。全球変化球は効いてない。無理だ。最悪だった。俺全然ダメだ、これ。落ちるよ、これ、ランクダウン。はい。10位に降格。あ、でも一応、でも10位では10位なんだ。できればもうちょっと行きたかったけどな。もうちょっとミートを伸ばすべきか、そしたら。とりあえず休憩。はい。少し休憩しておこう。で、はい、走塁練習。なんとか1位に躍り出たいけどな、なかなかちょっと現状厳しいのがあるな。はい、学園サイト1号館に行ってみよう。何かあるかもしれない。モグラ叩き出た。やる。聞く。そうね、こんなんあったね。うん、モグラがプラスでモゲラはマイナスと。うん、そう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 、クリア時間を競う。なるほど。あ、間違えた間違えた、もう大丈夫かな、とりあえず。はいはい、どのコースにチャレンジ、とりあえず中級ぐらいでいいや。はい、15秒でクリア、更新したらすごいと。もう、はい、1点か。おいおいおい、あと1点。はいおい、危ない。うー、あー、時間、あ、くそ、あー、間に合わない。一番下はもうきついな。とりあえず1点でも多く。おーし、5点入った、いいよ。どうだ、22点、中級モードクリア、時間は 5.91、 記録更新、めっちゃ記録更新した。はい、ビルドパワリン、いいね。体力の上限マックスだっけ、マックスが上がるんだよね確か。はい、アルバムディエンス、地区大会1回戦勝利記念、昔は弱かった。なるほど。いつから今みたいに強くなったんだろうねと。突然の全国優勝って書いてあるでやんす。山口投手率いる帝王大学3連覇。弱小帝王を一人で引っ張って全国優勝なんてまさに天才でやんす。でもこんなすごいことならプロで活躍してそうなのに知らないよね俺たち。確かに不思議でやんす。しかも山口さんの卒業の年からアルバムが途切れてるでやんす。なるほど。
とりあえず能力アップ、走力、筋力が足りねえか、パワーが足りない、どうしようかな、筋力練習やっとこう。でガンダーにちゃっかり美味しいものもらっておいて、はい、何かくれるかな、はい、おお、精神の守り、いいね。矢部くんはバント、なるほど、バント練習をするといいね。そういうのマジで大事だと思うわ、気持ちの持ちようだよね。マユさん来たー、はい、レベルアップ確定かなこれで、はい、あ、回復か。いいね。総力練習がすげえ上がる。じゃあちょっとアイテム使っとこう。はい。これ、ビルドパーリン。病気から守ってくれる。持ってるだけで効果がある。これでかいね。さて、それでは能力アップで。じゃあとりあえず、よいしょ。いいね。総力 C。とりあえずスピードマックスまで上げられるだけ上げよう。次回行きます。お楽しみに。最後までご視聴ありがとうございました。気に入っていただけたらチャンネル登録をよろしくお願いします。動画のアイコンや概要欄のリンクからチャンネル登録できますので、登録、高評価、コメントお待ちしております。明日の動画でお会いしましょう。ウカでした。レイでした。またね。またな。